はい、どうも、岡様です。今日も、レッド・イット・ダイの続きをやっていきたいと思います。で、今ここはね、100ドリ、5階ですね、の、もう、エスカレーターに来てるんで、この緑の分岐、一気に7階層を突入していきます。まあ、この次はね、エレベーター、ないかもしれないんで、もう、一気に7、8ぐらいまでは行きたいですね。次の回は7階層のゆきちゃん。ゆきちゃん行き、下行く道？あー、これは、上に上がれないのか。まあ、いっか。下行っちゃうか。あ、新規クエストを解放。もしかして難易度。あれ、死体回収業者のジャッカルズっすよ。何これ。あいつらの仕事は邪魔しない方が身のためっす。装備品確かにかっこいいんすけど、くっそ硬いっすよ。殺されそうだな。強そう。スーツだ。おお、回収してる。死体回収いうか、殺して回収する感じ？おー、かっちょいいね。うわぁ。おー、銃持ってるこいつ。これは勝てねえな。わあわあ、無謀なやつらだ。なんと危ねえやつだ。戦いたくないね。よし、なんだこの地は。ここで戦闘があったわけか。サササササソリ。サササササソリがいるぞ。ササササソリ。サソガリ、サソガリよ。ササササリ。ササブリ。どこや、この上か。まあいっか。気になるけど。サササササソリ。これは登れんよな。サソッサソッサソリ。サソリはほっとこう。え？サササササソリ。何や。サササササソリ。おお、もうこの回から敵が変わっちゃうのね。うわ、やるやんけ。そういうタイプだったとは。他にいねえなら一気に片付けちまうぜ。おら、俺のマチェーテを食らいやがれ。これは池柄のマップに似てるな。なんか、え？チュートリアルのとこに似てる。なんか開けれる。でも明らかにボス出るよね。ボスではないんか。うわ、後ろから。いけないよ、それは。おぉ、バカタレ。バカか。うわぁ。ちょっと待って。ちょっと待って。やばくない？うわ、危ね。マジやべえ、マジやべえ。何そいつら。何そいつら。うーわ、そいつやべえ。3回目はやめて。形勢逆転。それでとりあえずは死なねえんじゃねえのか。
めっちゃ来たな。いや、こいつのマシンガンもちょっと痛いな。あ、びっくりしたぜ。先にこいつだ。よし。あ、ほら。危ねえ。ビビらせやがって。おお、宝部屋じゃの。取っとくか。ヘッドヒッターヘッド。ただのヘルメットだな。野球の。テキサスファーマーコート。おお、まあまあ、プラス2か。あのレベルだったよ。使えねえな。早々に頭が弾け飛んだのは予想外だ。ちょっとユキちゃん危ない場所だな。まあいけるでしょう。防御力はかなり低くなっちゃう。おお、いいね。響きそうだ、声が。え？え？なになに？上からガッといけねえかな。うるせえな。バレちゃった。無理。お、勝て。22レベル。うぃー。硬っ。お、バレちゃう、バレちゃう。勝てえなぁ。なんだこれは。こんなマスクがあるとは。どこだ？誰に見られたんだ？お前か。てめえ。うお、後ろから。待って待って。どうだ。てめえら。お前ら待て。待つんだ。バカ野郎。そんな量いんの？これはちょっと、勉強に頼るか。うひゃ、これまずいぜ、これまずいぜ。今回は保険のご加入いかがされますか？ここで使うことになるとは。どうしようかな。まあいっか、消しちまおうかな。うん、消そう。またのご利用お待ちいたしております。この子にはヘイターとなって頑張ってもらおう。まあ設計図とかね、大事なもん別に取ってなかったんで。くそー。まあ一つ分かったのは、あそこからは上には行けねえってことか。どうする？どっから行けるんだ？おかしいぞ。あそこでもボス倒して解放された道なんだけどな。これは作戦を練り直さんといけんな。救助依頼なんて出さねえぜ。作っちまうぜ。でね、声がね、やっぱ男の方が面白いな。コレクター。
男の方がね、結構むちゃくちゃ言うんでね。よし。これは坊主なのか、スキンヘッズなのか。イエーイ。運んできてちょうだい。ありがとう。あ、坊主だね。よし。これでも、レベル1か、きついな。新着メールがある。アンクルデス、ジャッカルズ。先ほどのジャッカルズには本当に注意してくださいね。ひまわりセレモニーって会社から派遣されてくるんですがね。先輩見たと思いますが、死体回収業と言いながらも装備品は奪って横流しするし、塔にいるファイターは憂さ晴らしでめちゃくちゃにしちゃうし、はっきり言って手がつけられない奴ら。気違いだな。名人はあいつらと何度も戦ってるみたいに何か教えてくれるかもしれませんよ。おう。ジャッカルズのボブの女の子が気になってる。そうか。もう性格とかじゃねえんじゃな。アンクルデスの趣味は。よいしょ。ちょ、名人に教えてもらおうかな。今大丈夫。頭からわざと2本目を取らせてるとこだから。じゃあヒント。ランサーアタックサプライズ関係ないね。真下にエネミーがいるときにアイコン出たら丸。フランケンシュタイナープロレス技だね。確かにかっこいい技だ。ちょっと見てみようかな。ジャッカル。バルブの母、まずはバルブ。ジャッカルズはバルブの塔に出入りしております死体回収業者です。もともとこの塔には朽ち果てた体を拾い集め、ドンの元へ届ける仕事がありました。他者の死体を奪うその行為からジャッカルと命名された経緯がございますが、このような危険な場所での仕事だけにその報酬も高く、必然的に非常に高度な装備品で身を固めるまでになりました。獰猛な性質が功を奏し、邪魔をされるとそのものを抹消せんと追い詰める姿は、味方によっては仕事熱心そのもの、高評価を受けるのもうなずけるというものです。遭遇したほとんどのお客様が戦わずにお逃げになりますが、万が一ジャッカルズと戦って勝つことができた場合、もしかして装備品取れるの？十分お気をつけください。肝心なとこ教えてくれなかったな。あ、この間倒したやつ、ジンダイっていうのか。ジンダイは体長140センチ、体重430キロ、複数の人体が融合された生命体となっております。しかし人体は未完成であったため聴覚が弱く、代わりに突出した視力を持ったことから対象物を即座に認識することができます。またお客様の頭部を集め下半身にまとっており、腹部に備え付けられた超電磁砲でそれらをお客様めがけて発射します。頭部をあれ発射してたのか。やめてほしいな。なんて恐ろしいやつだ。私に聞いてもゲームのこと何も知らんけん。さあクエストが、あ、難易度新しいのじゃねえのか。神代を倒してください。こんな簡単だ。2体同時に倒してください。難しいこと言うな。めっちゃ受けれる。あ、全部受けれた。ならいいか。
うん。諦めたらそこで終わりです。そうだね。諦めない気持ち大事だね。でさっきの名人からのメールが来てると。さあじゃあねこいつをまた育っていってまあレベル上がったらまたあそこに突入してみようかなと思います。ではまた。